今日寒いですね。寒いです。すごい降ってるでしょ。ありがとうございます。卵二玉でした。双子。はい、というわけでね、ドライブインオアシスに再びやってきました。まあ、以前もねお伺いしたんですけども、ちょっと今日はまた再び行ってみようかなということで。寒いですね。雪が、昨日ねかなり降って、かなり雪まみ、ちょっと雪まみれになってますけど、まあ、以前はねこの丼食べたんですよね。ちょっと行ってみましょうかね。まあ、ここはねあのお手洗い、この先にお手洗いあるんですけど、あのまあ自販機がね設置されてるというわけで、まあその普通の自販機がね置いてあります。なんかうどんの自販機とかそういうのはあるわけじゃなくて、まあタバコとかねそういうものが置いてあります。まあ、冬になったらね結構あの凍結するらしいので、そういうあのうどんとかあったかい系の、ね、自販機はお湯を使うので、まあ凍るじゃないですけど温まりにくいので、やっぱどうしてもねこういう感じになってしまうということを聞きました。で、まあ、今日はでもまあ再びなんですけど、この横市にあるこのドライブインに行ってみようかなと思います。ね、じゃあ、おっと、早速入っていきましょう。あ、寒っ。今日寒いですね。寒いです。すごい降ってるでしょ。前来た時いつだったかな、夏の終わりぐらいだったんですけど。夏の食べてくれます。あ、そうですそうです。YouTube に。あ、そうです。載せてくれ。あ、そう、よう覚えてますね。あの日本海側行こうかと思ったんですけど。いやー、ここの峠まではいいですけど、今多分僕の出てきはるけど、どうやろうか。染め坊地でも。タイヤ超えてるって言ってるからね。あ、それダメなやつですね。はい、ダメです。岡山どうもないですか？いや、全然、まあちょっと降ったぐらいなんで。そうですか。でもそんなに積もる感じじゃなかったんで、まあでもここ来たら結構やばっと。いやいや、やばい。そこまでね。
これすごいですね。あ、でもすごい便利ですね。まあ、これ上がった時こうやってするんですけど、あ、じゃあ今日も全部全部全部でができるだけしましょうか。うどん食べたくて来たんですけど、はい、なんかおすすめのなんかうどんいうか、なんか鍋焼きうどん、はい、あ、じゃあそれ鍋焼きうどん、はい、定食なんか食べていいですか。定食なんかあるんですか。鍋焼きうどんの定食も知ってますね。鍋焼きうどん、あ、じゃあその定食で、はい、お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。卵二玉でした。双子一品もね、うまい来てくれはったか、こうや余分に入れてます。すみません、ありがとうございます。食後またコーヒーお持ちします。 ありがとうございます。二つ入ってた卵。ごちそうさまでした。はい、すいません。はい。いや、ごちそうさまでした。あ、なんかすごいね、懐かしのうどんというか、なんか家に帰ってきたようなね、そんな感じの、鍋焼きうどん。ぜひ皆さん食べてもらいたいなと思います。このね、あの、おかみさんね、すごい優しいです。覚えててくれました。まあ本当に今日はね、ちょっと上の方行こうかなと思ったんですけど、この真ん中ぐらい、兵庫県の真ん中でも結構ね雪が降るというか、岡山と全く全然違う感じですね。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さん、ご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは村版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。村版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。